回こういうふうに前からね、この線があって出たら春になって記録が残らないと止まらないといけない。白いマーカーで四角ができてます。わかるね、わかるね、うん、ここで今じゃんけんゲームをします。じゃんけんゲームをします。最初はグーじゃんけんぽい。おお、さすが。勝てた人はゆか先生今やってくれたようにあそこ第2ポジションに進むことができます。私の身近にいたサポーターであるチームだったの、家族だったんですね。これがもしかしたらチームメイトとかね、クラブ、運動クラブ、クラブ、仲間とか置き換えてください。みんな自分のことをちょっと置き換えてみて、身近にいる人に認めてもらうっていうことが由佳先生の一番やらないといけないことなんですね。じゃあここからはもう諦めるとか人のせいにするっていうことが一切なくなります。自分で言ってやったことを自分に責任を負うことだと思って、今もこのことが次の夢に向かって生かされています。夢